この下だよね。で、これをアイテムを使ってバケツを組む。水を組んだ。水入りバケツ。さすがにここの水を全部抜くってわけではないんだね。じゃ、この水をぶっかけられるところに、あの炎にかけりゃいいのかな？ちょっとパソコンにかけてみる。漏電してなんか起動するとかありそうじゃない？アイテムで水入りバケツを使う。あれおかしいな。ワープしたよ。パソコンに水をかけたら飛ばされたんだけど。なんだろうこれ。新しいギミックな。うわー、勝手に動いてる、勝手に動いてる。何？動かなくなったよ。嫌な予感するよ。なんで現れたの？不気味な部屋だな。なんか落書きされてるね。また奴らが追ってきやがった。いや、違うじゃねえかよ、全く見た目が。おい、行くぞ。いや、もう結城くんが怪しすぎて困る。まずい。逃げ道が。大丈夫。くるくる回転してれば時間経過でいなくなるから。ドアを押さえるから、手伝ってくれ。そんなことできるんだ。手伝うよ。長押しで踏ん張り中だって。じゃあ、今までもそうしてろよ、お前。逃げるだけじゃ、あ、行ったみたいだな。諦めも早いし。先を急ごう。これ何？よいしょっと。箱の中に何か入っている。通路の鍵。どこの通路だろう。うわ、マジか。こっち側で。これなんかさ、ヒントになってるとこありそうじゃない？棒の長さ的なもの。やっとく？一番長くて右側で、左側で、右側で、一番長い感じ。おそらくありそうな気すんだけどな。この先に道があるとか、なさそうかな。じゃ、戻ります。このツール、どこの部屋の鍵だろう？ここじゃないよね、まさか。開けられたら面白いんだけど。開けられない、左側。通路、通路、通路。セーブした。あそこの右側のところか。ここの、こっち側。とりあえずセーブしとこう。さあ、じゃあ右側、出てこないよね。出てきそうで怖いな。大丈夫だよね。いきます。おい、なんだこの石は。絶対に逃げる用の石だよね。わあ、こんな。え、いけないじゃん。なんか動かせる石があるとか。動かせそうにないけれど、穴があるってことはおそらく、あっち側に行ける。あ、動かせた。なぜ動かせる石と、動かせない石がありえんす。落ちてったよ。俺らは落ちられないと。多分ここの真下にある部屋に石が落ちて何かができるようになったとか感じだと思うけど、そうだね、ここに階段あるから下に降りて、おそらく右側の部屋かな。あのマッチョのところに落ちてないのに大丈夫だよね。落ちてないよってことだ。で、どっちだろう、下から右かな。こっち側に石が落ちてるとか。あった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 。でっていうだよね。そこに石があって、動かせない。塞いで、パソコン。あ、使われてないコードがついている。え、なんで岩を置く前調べられなかったのこれ。コードを手に入れた。これであそこのパソコンをつけろと。あ、そういうことなの。これもしかして逃げられない仕様だったのかな。俺が神回避してしまったと、そんな感じ。ここに閉じ込めて青鬼が出られないようにしないと、ここが調べられないようにみたいな、そんな感じだったのかね。やべえな。ちょっと裏の裏を書いてしまった。こいつらそろそろ出てきそうじゃない？準備運動終わったよー、キャーみたいな感じで2匹いっぺんに。来ないか。じゃあパソコンのコードをつけます。ほっ。アイテムでコードをつける。さ、で、何が書いてあるの？画面に何か表示されている。4、7、13、22、34。素数。え、でも22と34。違うか。4、7、13、22。何かの法則性があって、そのハテナハテナが何かってことだよね。差を見ていく。3で、4と7の差が3でしょ。7と13で6。あー、そういうことか。3、6、9、12。差分を足していけばいいのか。だから、3、15だから、49でいいのかな。2桁の数字でいいのかね。これ数字押せる？ん？おーっと、49だよね。49。これでいいのかな？よ。あー、なんだ、そういうことか。いや、難しくねえか。押す順番ね。わかったわかった。わあ、こういう考える時間を与えるときはゆっくり歩いてくれるんだね。優しい。1番目。よいしょ。あれ？押せない？
体重が軽すぎてスイッチが押せない。ああ、石をどっかに置く。石がねえんだけど。扉開かない。あ、青鬼を乗せろってことか、じゃあ。おそらく、重い青鬼ちゃんを引きつけて、で、乗せなきゃいけないってことね。だから、こっち側におびき寄せて、こっちに来てもらって、こっちでちゅよー、こっちでちゅよー。あ、そこ乗っちゃダメだよ。で、一番目、ここで待ってなきゃいけないのがきついな。で、ギリギリまで引きつけて、ここ !OK! 学校いいね。で、おそらく3の上乗っちゃっても大丈夫と思うんだけど、押さないことに越したことはないので、こっち側に引きつけて押してもらうと、がっこりして、で、2番目、まだここか、この位置やだな。で、がっこして、がっこ、OK。で、動けない動けない動けない、ボタンが押されたようだっていう感想を言ってるから、お前動けないんだよ、バカ野郎。感想言う暇があったら体を動かせ。乗る直前に動かないと、このボタンが押されたようだっていう感想を言い出すから、ちょっと動かないとダメだね。で、これ上からの方がやりやすいかな。こっち側に来てもらって、で、踏む瞬間に左側に移動しないと間に合わない。乾燥タイムがあるからね。その乾燥も考慮して、で、ここ !OK! で、学校して、で、次がこっち側の3番目。これ上行くのきついなぁ。で、学校し、なんで一匹増えたのふわっぴーはきつすぎるんだけど、ふわっぴーじゃ軽いから無理かな、これ。いや、きっついぞ、これ。相当きつい。あ、学校してくれた。で、青鬼が次、これ左側に行ければ、行けるんでね。こっち側で。よし、オッケー。で、扉が開いた。あ、消えたわ。扉が開いたらなんで消えたんだろう。外気が入ってきたからかな。寒いのが苦手なのって言って。隙間風が苦手だからって言って言っちゃったのかな。あ、みんな揃って、嫌な予感するからセーブしとこう。オッケー。あ、おい、さっき、え、いないよ、誰も。無事だったの、え、誰もいなくなったよ。セーブしたら消えたんだけど、さっきも無事だったんだな。誰もいないって。本当によかった。バグ多すぎだろ、お前。ところで、この人たちは、どうして、この人たちって誰？わからないわ。俺もわからない。見えないし。話を聞いてみたけど、みんな気づいたら、ここにいたらしいの。何かがおかしいな。誘導されたってこと？あ！うわー、こんにちは。まずい！あー、右上にもいるし。もうどうしようもないじゃん。ガチャンガチャン言って。あ、左上にもいる。いろんなところから。逃げ道がないぞ。今まさに来た道が開いてるじゃん。え？地下では大勢の人々が青い化け物から逃げ回っていることが分かった。そして消えた。しかし、そのことが地上にいる人たちに知られることはなく、その後、彼らの姿を見た者は誰もいなかった。徹夜変換。意味あった？この徹夜変換。ちょっと待って待って、なんだったのよ、これ。ストーリーに全く関係ないじゃん。とりあえずもう一回見てみる。バグってたから、もしかしたらロードすれば、現れるかもしれないし、見とこうか。はい、ダメだったので、もう一度やり直しました。これでいけるんじゃないかな。ここでセーブしちゃいけないってことね。皆さんここでセーブしちゃダメですよ。さあ行きまーす。よっ！あ、ほんとにたくさん人がいるね。同じ顔の奴らが。おい、さっき！二人とも！無事だったのに、あ、こうやって近づいてくれたんだね。見えなかったからわからなかったよ。さっきも、無事だったんだな。本当に、よかった。ところで、この人たちは、どうしてこんなところに？みんな学生だね。みんな、ここの学校の生徒ってこと？わからないわ。話を聞いてみたけど、みんな気づいたら、ここにいたらしいの。また先生いないしね。何かがおかしいな。ああ！そっから出てきた。あ、移動したんだね、わざわざそっち側に。なんで退路を断つような移動したの、お前。まずい！ああ、そっちからも出てきて。あ、こういう図になってたんだ。あ、で、みんな移動したんだね。振り返り放送みたいだよ。ああ、で、そっち側からも来て。お前らが上に移動しなければ下から逃げられたじゃねえかよ。逃げ道がないぞ。ああ、それでみんな一網打尽に されてしまったと。そんな感じだったんですね。はい、というわけで、徹夜編見事クリアすることができました。ありがとうございました。一応ね、追加ストーリーということで、青鬼3とは、特に関係のない話だったのかなという感じでしたけれど、まあ、青鬼2で、先生が、はめた、生徒たちが、どういう風に殺されていったのかを、見させられたって感じなんですかね。はーい。多
分ね、青鬼3今後もアップデートするか、もしくはね、青鬼4が出るかもしれないんで、楽しみに待ちたいと思います。はい、じゃあ今日はこれで終わりたいと思います。お疲れ様でした。バイバイ。せっかくなんでね、ここ赤い石を収めたらどうなるのか、ちょっと見てみましょうか。何かを捧げる場所のようだ。ここで、赤い宝石を捧げるとどうなるか、見てみましょう。ポン。赤い宝石を捧げた。お、音がするけど、たくさんゲット。あ3匹いっぺんに、しかも高速モードで来たんだけど。これは避けようがねえわな。今度は水入りバケツですね。先ほどパソコンにかけてしまってバグって飛ばされてしまったんですけれど、本当ならばどういう描写がされるのか、そちらも見ておきましょうかね。一瞬でワープしたからな。こいつらが出てくるとかありそうじゃない？水かけた瞬間、襲いかかってくるとか。ちょっとやってみましょうか。水かけて、よいしょ、重い。炎に水をかけた。これで消えるわけね。で、なんで一瞬画面左上になったの？これで通常通りでもバグるの？どういうこと？なんか白い線が見えたけどね。おそらく本来だったらここでなんか出てくるイベントが発生するんじゃないかな。それがなんか何かのきっかけで発生しなかったみたいな、そんな感じなんですかね。次はここですね。最初調べちゃって青鬼が出てきてしまったんですけれど、岩を落とした後にこいつをおびき寄せたらどうなるか見てみましょう。こいつを落として、でどうなるか。おそらくここに閉じ込められるんじゃないかなと思うけど、こっち側行って、あ、出てきた。かわいい。カメラ目線で一緒に並ぶ。はい、チーズ、ガシャ。そんな感じだったわけね。じゃあやっぱ俺が最初にやったパターンはダメダメパターンだったのかな。動かせないもんね。あ、一応追いかけていくんだ。後ろ姿も見れるよ。かわいい、ケツしてんじゃねえかよ。これで移動したら消えちゃうって感じなんだね。なるほどね。はい、というわけで、ちょっと気になってた部分をおまけとして追加しました。次回更新は、おそらく、多分ね、アップデートされると思うんですけど、そちらで、アップデートされ次第、更新したいと思います。はい、じゃあ今日はこれで終わります。お疲れ様でした。バイバイ。